差出人。博士、宛先、記録情報保全管理局、長官、件名、SCP 資料 SCP-76 の改定案について。私は SCP-76 取扱手順の改定案に反対します。この改定案には安全上の欠陥があり、あなたも上が問題や過去の過ちを隠そうとしているだけなのはご存知でしょう。オメガ7が発生した。あれが存在した。あなたの失態で上が死んだら、もう隠せなくなります。お願いします。上が隠す彼の存在、彼がしたこと、我々がしたこと、我々の過ちは皆が知るべきことです。アイテム番号、SCP-76。オブジェクトクラス、ケテル。特別収容プロトコル。収容エリア 25B は海面下200メートルの地震学的に安全な個体の岩盤層にあります。収容施設への出入り口は垂直エレベータのみで50メートル前に厚さ20センチメートルの壁で作られたブラストドアが設けられています。エレベータシャフトは使用時以外は海水に満たしておきます。収容区画 25B の構成は以下の通りです。外部脅威に対し、近接格闘術と防御戦術を訓練されたスタッフからなるアウターセクリティペリメター。支援施設と職員の宿舎からなるアドミニストラティブ&シュポータリー、ASA。1.5 メートルの強化物質により囲まれた 1.7 メートルの立方体空間からなるプライマリーコンテインメンゾン、PCG。PCG は必要に応じて浸水及び排水できるよう設計されています。アクセスが必要でない限り海水で満たされたままにすべきです。150メートルの PCG と ASA をつなぐ唯一の出入り口、殺害通路、水、電力、排水口、換気口含む。通路の壁と床は PCG と同様の補強と2万ボルトの電気ショックを流せるシステムが施されています。殺害通路の入り口の詰め所には常に武装した3人の警備員を配置します。軍備に制限はなく、最低でも油圧式、CIW1 つを視界の妨げにならないよう通路下に配置し、攻撃に巻き込まれないようにプレキシガラス防御壁を設置します。脱走した場合、全現場スタッフは即座に最寄りのセキュリティ、ステーションで武器とアーマーを手に入れてください。スタッフは SCP-76-2 の無力化が確認されるまで警戒レベル1を保ってください。脱走から90分が経ちレベル4以上の職員から警戒解除命令が下されていなければ、最終フェイルセーフ手段を起動させ、海水を浸水させ最低24時間アクセス、シャフトを締め切った後に復旧を試みます。必然的に全現場スタッフは死亡することになります。説明。SCP-76 は2つの構成要素から成り立ちます。立方体の石、SCP-76-1、と実体を伴った人型、SCP-76-2、です。SCP-76-1 は3メートル立方の黒い変成岩です。SCP-76-1 の表面すべて2度の基地の文明とも一致しない模様が深く刻まれています。放射性同位元素分析によりおよそ1万年前のものと判明しています。一面だけ扉がついており、幅 0.5 メートルの鍵で施錠されていて、20個の小さな錠前が周りを円を描くように付けられています。解錠するための鍵は見つかっておらず、扉は一度閉まると二度と開かないよう作られています。内部の温度は 93K で、内部、外部から中の温度を変えることはできません。内部の中央には高さ 2.13 メートルの直立した石管が SCP-76-1 の内側の核から伸びた未知の材質、正方の鎖で封印されています。SCP-76-2 は20代後半の痩せた背無人男性の見た目をしています。髪は黒く、目は灰色、肌はオリーブ色。身長 1.96 メートルで体重 81.65kg です。全身に多くの不可解で魔術的な入れ墨、大部分はいやらしい目つきで睨む悪魔のような顔の形、が刻まれています。SCP-76-1 に入っている間は生物学的に死んでいます。しかし、SCP-76-2 は時折目を覚まし、人間が生きるのに必要な機能を完全に、蘇生、させます。その後 SCP-76-1 から出ようとします。外に出ると催眠状態に入り、他の生命すべてを無視し一番近くの人間を探し始めます。生きている人間に接触すると SCP-76-2 は興奮状態になり、出会う人間すべてを殺し始めます。現在、SCP-76-2 が死ぬ以外にこの興奮状態を収める方法はありません。
死亡するまで、SCP-76 にはその身体能力で多くの問題を起こします。SCP-76 には超人的な肉体と速さを持ち、傷つきはするが普通の人間では動けなくなるような痛みと衝撃でも無視することができます。過去の出来事より、SCP-76 には以下の能力があることが分かっています。4分間の攻撃を耐え、鉄鋼で補強された安全扉を引き裂きます。64メートル範囲内を3秒で排除します。複数の 12.7X99mm な投弾を頭部に受け脳にひどい損傷があるにもかかわらず、数分間殺し続けます。鉄の棒で拳銃やアサルトライフルの弾を叩き落とします。酸素がない状態でも窒息するまで1時間以上生存します。SCP-76-2 の最も目立った特徴として、どこからともなくブレード状の武器を実体化させます。スローモーションビデオによれば、ブレードは別次元から、空間の小さな穴を通じて引っ張り出されています。SCP-76-2 が生む亀裂がどこに繋がっているかは不明です。映像では完全に無光沢の黒い金属で構成されていると見られるブレードを、黒い隙間から出現させています。SCP-76-2 から離れるとすぐに消えるためブレードの構造分析は不可能です。SCP-76-2 は様々な方法で何度も殺されています。複数の大口径の機関銃からの継続した発砲。窒息。13.6 トンの SCP-76-1 を乗せたエレベーターで潰される。強行に直接入れられた TH3 使用位手榴弾により焼死。これまでで最悪の脱走、収容エリア、25、以前 SCP-76 が収容されていたエリア、を SCP-76 の制圧のために全ての脱出準備中の職員を巻き込んで爆破させたが、SCP-76-1 は無傷。SCP-76-2 は死ぬと即座に腐敗し塵になります。SCP-76-1 の棺が勢いよく閉まると全ての鍵が閉まり封印されます。SCP-76-2 は棺の中で6時間から25年かけて再生します。SCP-76-2 の検視結果、我々とは別の体の作りになっており、データ削除済み、にまとめられています。追加説明。SCP-76 は18年、モンゴルのでイギリスの考古学者たちにより発見されました。探査隊は帰りの航海中に全員殺されました。SCP-76 は、境界後に現在のグロバロックルックオーディションに合併、ガゴをより取り戻し彼らの神殿の中に飾られました。SCP-76 は未活動状態になり脱走するまで、保管されていました。なぜ SCP-76 が活性化したのかは不明ですが、この時に鍵はなくなりました。3年以上と、の大規模な捜査の末、で SCP-76-2 の能力が機能しなくなり、SCP-76-1 の中に戻ったところを財団エージェントにより回収、確保されました。脱走したら殺し、時折わずかな期間逃げ出すこともありました。その原因の多くは他の組織からの襲撃、が、SCP-76 を3年以上保護し、監視を続けました。財団の犠牲者数は、データ削除済み。データ削除済み。データ削除済み。最後の事案後、SCP-76 への対処は科学技術の進歩とともに更新されています。プロジェクト、アベルト機動部隊オメガ、7、パンドラの箱、に関するすべての情報は、O5 の命令によってクリアランス、9に分類されています。先に進むことによって、あなたがこれらのファイルを見る権限を持ち、LV4 以上の指揮官から閲覧の許可を受けているとみなされます。機動部隊オメガ、7事件記録。from、長官、記録情報保全管理局。TO、レベル4管理官、サブジェクト、レーサセキュリティプロトコルの改定 RE、追加情報 RE、SCP-76。ファイル名、付録76、1、プロジェクト、アベル、と、機動部隊オメガ、7。前分類、O5。新分類、レベル3知る必要のある者。エフェクティブデイツ。SCP-76-2 の心理プロファイル。SCP-76-2 は我々と大きく異なる精神を持っているか、完全に狂気のうちにあり、我々は少しの共感や理解も持てません。性、愛や平等といった観念は、それらへの捉え方を見る限り、SCP-76-2 から完全に失われた考えのようです。
彼は性に無関心で、見た目の違いなしではほとんど性別を識別できません。また、彼は殺害行為を大変に楽しんでいることを認めていますが、苦痛、精神的、または肉体的な、を引き起こすことには魅力を感じていません。端的に言えば、完全な社会病質者です。知能テストを SCP-76-2 にさせるとデタラメで不正確となり、未だ正確な結果は得られていません。これは、対象の異質な思考回路によるものと考えられています。しかしながら SCP-76-2 は、人体解剖学、非常に暴力的な文脈であるが、野戦における戦術、夜勤学、そして奇妙なほど詳しく家畜の世話についての膨大な知識を持っています。対象は英語を含む様々な言語を知っていますが、最も注目すべきは古代シュメール語のいくつかの方言についての知識であり、対象にとって好ましい言語であると考えられます。SCP-76 は人類をことごとく軽視しています。一つの例外を除いて、対象は自分が優れていると認めた者に慎重な敬意を抱くようです。それは、SCP-76-2 と長い時間関わっていたエージェントが、彼が脱走した際に姿を現さなかった時に判明しました。対象は悩む様子を見せ、数名にエージェントはどこに行ったのかと尋ねました。最終的にエージェントの運命、SCP の進行を止めるために計画された空爆に巻き込まれ、死亡を知ると彼は暴走を止め、自発的に護送され、収監されました。対象はその急激な態度の変化について、インタビューを受けました。記録開始。DR、なぜ、あなたはエージェントの死に興味を持ったんですか ?SCP-76-2。古代シュメール語で罵り始める。DR、なぜあなたは彼の死を苦にしているのですか？これまで大勢の人間を殺害してきて、なぜ彼をそんなに、SCP-76-2 に遮られる。SCP-76-2、英語を話している？違い？なぜなら、お前たち、シュメール語、解読不能、とは違い、彼は挑んできた、本当の敵手だったからだ。DR、なぜ、それがあなたにとっては良いことなんでしょうか？あなたは目覚めるたびに脱出を試みた。彼は何度もあなたの確保に努めました。間違いなく、あなたは彼の死を喜ぶべきです。SCP-76-2、お前の言うことは理解できない。彼が何度私の頭を打ち抜いたか知っているか？戦いにおける死に値する男は、彼の息遣いすら感じるほどに敵に近づく。宮殿に守られた臆病な王と王子が命じるような、シュメール語、解読不能、破壊ではない。お前たちは、SCP-76 にはため息をつく。お前たちは本当に嫌になる。殴る気にもならない。対象は以降沈黙し、回答を拒否した。記録終了。これは SCP-76-2 の精神への糸口であり、制御が可能であることを示唆しています。SCP-76-2 が試みた脱走によって引き起こされる人材の損失、そして暴言 A 委員会が定期的に行っている SCP の戦術的用途への軍事的使用の提案を考慮し、私はできるだけ早くこの方向で追求することを進めます。ドクター P.G. From ドクター T.O. ドクター P.G. プロジェクトオメガ7サブジェクト。彼はイエスと言ったよ。プロジェクト提案。機動部隊オメガ7パンドラの箱。目的。リスクの高い戦況における SCP-76-2 アベルの援助。組織。機動部隊、特別資産、アベル、機動部隊リーダー、3、5名ずつ5つのチームに分かれた10、20名の戦場エージェント。部隊のメンバーは、関係を円滑に維持するために、戦場エージェントの精鋭からアベル自身が直接選抜します。セキュリティプロトコル、SCP-76-2、アベルは首に装置を取り付けられます。それは刺激や命令によって即座に爆発し、種の主要な血管、器官、脊髄を完全に破壊することで SCP-76-2 を処分します。追跡装置も同じく SCP-76-2 の身体に装着されます。これは命令以外の不要な殺害行為を抑制し、組織施設への危害を防ぐためのものです。武装、装備。部隊のメンバーは MTF ドクトリンに従った装備を持ちます。
アベル若きの使用を好まない傾向を見せているため、より明確に言えばその使い方や戦術的意義を理解しないため、彼が選んだ波状の戦闘兵器を代わりにします。付録、頼むから、よ、彼らがやるべきことを探してきてくれ。アベルは退屈して、実弾での訓練にのめり込み始めた、隊員は実弾を使い、彼は訓練用の武器を使う。あんたは今まで、おもちゃの剣で男の顎を砕くのを見たことがあるか？彼は誰かが死ぬまでやめないつもりだ。ドクター。ドクター B、G、による報告書。プロジェクトオメガ、7。SCP-76、2の胆嚢なシュメール語に着目し、研究員は対象に、文章を翻訳するように頼みました。対象は当初無関心だという返答をしましたが、いくつかの文章を翻訳すると、彼の興味を引くに足るものが見つかりました。SCP-76、2が選んだ文書のほとんどは戦いを賛美するか、神話上の英雄についての内容であり、特に彼が気に入ったものの一つは、ギルガメッシュ叙事詩、でした。しかし、一人の研究員が SCP-73 の、印、の入った文書を見せた時です。それが目に入った途端 SCP-76 には激しく怒りをあらわにし、彼の首輪が動作するより早く、数名の研究員を殺害しました。蘇生した後にこのことについて尋ねると、SCP-76 には攻撃的な反応を見せ、これに関する質問はすぐに切り上げられました。SCP-73 に関するあらゆるものは SCP-76 にの元に持ち込むべきでなく、また二人を同じ施設に置くことは決してあってはなりません。付録76、7。最近、SCP-105 が SCP-76、2を任し、機動部隊オメガ、7への入隊を認められました。二人は、開始地点とお互いから1マイル以上離れたいくつかの装置をどれだけ作動させられるかという勝負をしました。SCP-105 は彼女の能力を活かし、SCP-76、により目に見えて高いスコアをどうにか出しました。SCP-76、には負けを認め、彼女の加入を認めました。付録76、9。提案されていた SCP-76、2と SCP-682 の対面は不定時に行われました。セキュリティクリアランスレベル4以上のものは根拳原子76、2、3から参照できます。付録76、23。防衛委員会の要請により、機動部隊オメガ、7は対、削除済み、のための区域に配置される。フロム、ドクター、ティオー。ドクター B、G、プロジェクトオメガ、7。サブジェクト。やめろ、B。頼むからやめてくれ。彼らがアイリスを兵器として利用しようとしているのも最悪だ。軍部が我々を脅しつけて、のサンドファーマーどもにけしかけさせるのをやめさせてくれ。フロム、ジェネラル、ボーゲン A、TO、ドクター B、G、プロジェクトオメガ、7。サブジェクト。仕事は順調だ。素晴らしい成果だ、博士。ミッションは予測していた通りに終わった。また助けが必要な時は頼むよ。将軍、暴言 A。フロム、ドクター、TO、ドクター B、G、プロジェクトオメガ、7。サブジェクト。せいぜい威張り散らしてな、クソったれ。ヘロ JPG。てめえのケツの穴はこいつよりでけえだろうからな。フロム、ドクター B、G、プロジェクトオメガ、7。TO、オメガ、7隊員、サブジェクト、再配属。本日をもって、ドクター、は SCP-682 担当レベル1職員に再配置されました。削除済み。フロム、ドクター B、G、プロジェクトオメガ、7。TO、ジェネラル、ボーゲン A、サブジェクト、問題。削除済み。我々は善処しましたが、アベルは制御の困難さを証明しています。彼を従わせようとする試みはほとんど失敗に終わっています。問題は、彼は完全なる殺戮マシーンであり、それが彼の望む全てだということです。それは私たちが欲ししていた通りのものだと考えていましたが、ですが、問題は我々には彼を止められないように思えるということです。削除済み。私が彼に与えるミッションはつきました。そして、私が残したものは彼を精神的に引きつけていません。彼は他の隊員に当たり始めました。何かが起こるのも時間の問題です。
我々が彼にやらせることを見つけるまで、プロジェクトの停止とアベルの一時的な無力化を行う許可を要望します。フロム、ジェネラル、ボーゲン E、TO、ドクター B、G、プロジェクトオメガ、7、サブジェクト、RE、問題。受け入れられない。現時点でのアベルの無力化は我々に望まざる遅延をもたらすだろう。我々は2週間以内に、君たちに他のミッションを与えよう。君のやるべきは、それまで彼を忙しくさせておくことのみだ。休暇でも与えておきなさい。フロム、ドクター B、G、プロジェクトオメガ、7、TO、全職員、サブジェクト、警告。これは自動警報です。SCP-76、2が首輪の安全装置を故障させ、制御を脱しました。これは全職員への緊急警報です。上層部の要請が是認されます。フロム、収容エリア25、自動防衛システム、TO、全サイト、サブジェクト、最終選択実行。これは自動通信である、変身不可。において、収容エリア25は十分のカウントダウンの後、現地の核弾頭を作動する。フロム、応募指揮官、TO、全サイト、サブジェクト、収容エリア25、最終選択、返答。において、収容エリア25は現地の核弾頭爆破によって破壊されました。サイト67と68はフェマプロトコルを実行し、可及的速やかに現場を保管してください。公的なカバーストーリーはレイサにより一度全職員へ通達されます。SCP-76-2 の心理プロファイル、改定。SCP-76-2 は我々と大きく異なる精神を持っているか、完全に狂気のうちにあり、我々は少しの共感や理解も持てません。性、愛や平等といった観念は、それらへの捉え方を見る限り、SCP-76-2 から完全に失われた考えのようです。彼は性に無関心で、見た目の違いなしではほとんど性別を識別できません。また、彼は殺害行為を大変に楽しんでいるように見え、苦痛、精神的、または肉体的な、を引き起こすことには魅力を感じていません。知能テストを SCP-76-2 にさせるとデタラメで不正確となり、未だ正確な結果は得られていません。これは、彼が、怒り、の状態にあるとき、コミュニケーションを取ることが不可能であるという事実によるものです。対象は英語を含む様々な言語を話してみせますが、最も注目すべきは古代シュメール語のいくつかの方言についての知識であり、対象にとって好ましい言語であると考えられます。SCP-76 は人類をことごとく軽視しており、視界に入った人間は全員殺害するでしょう。対象とのコミュニケーションを試みることはありません。